現在のバージョンは、0.2010 ということで、先ほどリリースしました。ありがとうございます。じゃあいいですか。こんな感じでコマンドラインで使うときだけパールと同じように argv っていう配列が定義されるようになってます。ただパールと違ってシジルはこのダラ一つだけで、これをそのまま参照すると、中にあるリファレンスが入っていることが分かりますね。あとはこのエグザンプルフォルダにいろいろ入っていて、例えば配列を展開するにはこんな感じのフォーループで回してやると、出力することができると。でこの縦線とかはisFirst とかそういう感じのメソッドがあるので、それを使ってます。大体結構エグザンプルをたくさん用意しているので、それを見るといいかと思います。あとシンタックスエラーも結構頑張っていて、例えばこの1、2、3、4、5、6ってありますけど、4のところにそのテンプレートの開始タグだけ書いて終わりタグをうっかり忘れてしまうということをしてあるんですけど、こんな感じでシンタックスエラーはなんかテンプレートの構文がおかしいと。でどうやらそれはこの辺にあるんじゃないかということを、テンプレートコードをその3行ぐらいを周辺3行を示していますね。確かにそこおかしいですよね。あとはこのエクセレートコマンドで結構遊べるので、-s で tTars っていうのを設定すると、テンプレートトゥールキットと同じような構文でテンプレートをちょっと試してみることができると。なんかこういうのは TT とかも用意すればいいと思うんですけど、ないですね。はい、ありがとうございました。っていう感じでした。で、これはこの後説明しますね。で、パフォーマンスなんですけど、これは公式サイトにあるの画像を引っ張ってきたんですけど、比較対象はテンプレートトゥールキット2が一番左で、次がテキストマイクロテンプレートで、次がテキストクリアシルバーで、 HTML テンプレートプロが赤いので、紫のがエクセレートで、このベンチマークのスクリプトもその IceKit の中にあるので、そちらをぜひ確認していただきたいですね。これが妥当なものかどうかで、実際には環境にもよって158倍であることもあるし、僕の環境だと120倍ぐらい、Linux だと120ぐらいが普通のようです。でも安定して一応テンプレートトゥールキットよりも100倍ぐらいは速いと。で、あとはそのサム・グラハムっていう人が
パール C パン上のテンプレートエンジンについてのレポートを書いていまして、でこれは C パン上のテンプレートベンチマークっていうモジュールを利用したものなんですけど、それも参考になるかと思います。でそれによると、そのインスタンス、テンプレートエンジンのインスタンスを再利用するケースだと、でキャッシュを十分に効かせるケースだと、エクセレートは抜群に速い。ただキャッシュがないと結構悲しいことになっています。で、テンプレートエンジンのリユースがどういう状況で使えるかっていうのは、さっき言った通り永続的なアプリケーション、特に BSGI アプリケーション、初めから BSGI アプリケーションで一番よく使うだろうということを念頭に置いて設計したので、当然といえば当然なんですが、それがかなりその環境だと最高のパフォーマンスが出ると。あと安全性なんですけど、基本的にクロスサイトスクリプティングという危険性が常にあるわけですが、クロスサイトスクリプティングはあれですね、そのユーザーが干渉できるコンテンツにユーザーが JavaScript とかをインジェクション、入れてしまうことができるというセキュリティホールなんですけど、良くない。でもその従来のテンプレートエンジンだと、テンプレートエンジン側でこの変数を埋め込むときにはエスケープしてくださいねっていう命令を入れる、明示的に入れる必要があったんですね。で TT2 だとこんなふうに HTML っていうフィルターをかますとそれがエスケープされると。でもそれって明示的に何かをしないと危険であるっていうのは良くないということがやっぱり分かって、明示的なのは良くない。だったらじゃあ自動化させようと。基本的にテンプレートに挿入する展開する変数はというか値は全てエスケープすればいいじゃないかというのがその渋谷 PM 界隈での結論で、というかこの界隈での結論で、それを採用したのがテキストマイクロテンプレート。これは型にエスケープされたか、値にエスケープされたかどうかっていう情報を持たせることで自動的にいろいろ良しなにしてくれるっていう仕組みを備えてるんですけど、でこれがどうもうまくいったらしい。で調べてみると Ruby 界隈でも似たようなことをやってるらしいというわけで、それをそのまま取り入れたのがエクセレと。というわけで、別に僕のアイデアではないんですけど、その基本的に何も考えなければエクセスが起こりようがないっていう状態なので結構安心ですね。大体モダンなテンプレートエンジンはこういう機能を備えてるんですけど、でただこの自動エスケープ機能を使うにあたって一応注意点なんですけど、そのエスケープするなっていうコマンドもエクセレートは一応備えてはいるんですが、これは多分使わない方がいいですね。リテラルとかをエスケープさせたくないときにどうしてもやむを得ずに使う程度で、これがあるところはもうグレップで検索して徹底的に潰してもいいぐらい危険です。で、なんでかっていうと、テンプレート側でそもそもエスケープを指定するってよくないですよね。だってどんな値が渡ってくるか分かんないじゃないですか。それだったらパール側のコードでエスケープして、でそれにはエスケープされましたよというマークをつけて、で常にそうやって渡すようにする。そうすると基本的にうっかり XS が起きちゃったということが非常にという確率が非常に落ちるので、やっぱこのローとかは使わない方がいいと。で次の話題ですけど、シンタックスをたくさんサポートしてますよと。でデフォルトは先ほど言ったようにパール6風の構文なんですが、TT をサポートしてほしいという要請が強くあってサポートしていたところ、割と互換性はある。ただ完全に置き換えられるほどではないですね。あとはちょっと遊びで PHP のスマーティーっていうテンプレートエンジンの構文をサポートしてたりもします。こっちはちょっと不完全ですけど、でデフォルトのテンプレート構文はコロンっていうんですけど、これはテンプレートの中でテンプレートコードがコロンで始まるからコロンとつけたんですが、これ基本的に全てのExcel をサポートする全ての機能をサポートしているのでおすすめです。で一番よく最適化もされてます。で TT 互換のこの TTARS はフィロムから強い要請を受けてだいぶしごかれて
結構成長してきたものなんですけど、これもデフォルトでエクスレートのディストリビューションの中に入ってます。で、TT2 と比べると結構制約が強くて、テンプレプラグインとかは持ってないですし、いろいろとサポートしてない機能もあるんですが、テンプレートの中で例外機構とか別にいらないですよねっていう感じなんで、それはいいんですけど、大体コロンと同じぐらい結果的に結構良くなってて、T-TARS を使うことによるパフォーマンスのロストはほとんどないです。ただ、じゃあ今ある TT2 のテンプレートをそのまま置き換えられるかっていうと、そもそも、変数のエスケープに関するコンセプトが正反対なので、なかなかうまくいかないことも多分ありますね。でも新しいプロジェクトだったら全然問題ないし、で TT2 とほとんど互換なので TT2 が使える人はすぐにでも使えるようになります。あとはこのスマーティ互換のクレバリーっていうテンプレート構文があって、これは今あんまり頑張ってなくて、使う人がいるようならもうちょっと頑張ろうかなという段階ですね。そうなんですね。PHP、これ PHP の元が PHP なので、配列とかハッシュの使い方がファイルとだいぶ違うので、その辺を辻褄を合わせるためにちょっとオーバーヘッドがあったりします。なので、新しいプロジェクトで採用する意味はあんまりないと思います。あと、拡張、テンプレート自体の拡張、プラグイン、メカニズムは直接はサポートしてないんですけど、メソッド、TT 風のメソッドを生やす拡張モジュールとか、あとは関数ベースのモジュールなら、で、そのインポートをサポートしているモジュールなら何でも使えるという機能があって、あまりそもそもプラグインメカニズムを必要としていないっていうのがあります。あとは、テンプレートカスケーディングっていう機能をサポートしていて、これはそのテキストマイクロテンプレートエクステンデッドっていうタイプスターさんが開発したものに搭載されているテンプレート継承という機能をちょっとだけ拡張したもので、テンプレート継承自体はPython の Web アプリケーションフレームワークである Django の機能なんですけど、これは実際に使ってみると結構いい感じなので、あまりここでは説明はしませんけど、ぜひお試しください。ただ、この機能は残念ながらコロンでしか使えません。その基本的な機能としては、TT にラッパーっていう機能があるんですけど、それを大幅に拡張したものと考えていいと思います。というわけで、ようやく、Excel の仕組みについて、入ります。で、Excel 自体は、そのテンプレートエンジンにバーチャルマシンを搭載していて、なので、パールインタープリターの中でまた別のインタープリターが動くという形になってるんですけど、でも基本的にテンプレートエンジンってそういうもんなんですけど、もともと左上のフーっていうような変数を展開しようと思ったときに、このままだとパースとかしにくい、このままでもしかしたらできるのかもしれないですけど、よくわからなかったので、一旦それを普通のプログラミング言語っぽく変換するという作業を行って、でプリントフーとかっていうものにやってしまいます。この段階でタグも全部除いてしまうと。でそこでパースして構文器を作って、でその構文器をもとに、その構文器ってツリー構造になっているので、そのままだと保存とかしにくいじゃないですか。だからそれを実行しやすくするためにコンパイルして、で名前と、変数という普通のバイトコードっぽくして、でそれをバーチャルマシンに食わせると実行するという感じになっています。